ナレーションのにわかです。制作者の庭からです。来年の制作物のためにタイヤの調査を進めています。もう少し探します。これはピンスパイクタイヤ。見た瞬間このシーンが流れました。レーシーな見た目のソニックセイバーがオフロードマシンに変身するのが好きです。そんなタイヤがタミヤ公式の楽しい工作シリーズで出ているということは、それは楽しい再燃シリーズへのメッセージです。受け取りました。それでは製作へレッツゴー。ボディにシールを貼ります。ボディ完成です。ピンスパイクタイヤを組み付けます。しっかりはまりました。同様に4つ組み付けました。モデリングに進みます。試作車足1号です。部品のはまりを確認します。まずはモーター。はまりました。バッテリー。収まりません。基板。幅がキツキツです。ボディのはまりも確認します。ボディ前方の出っ張りがモーター台に干渉します。試作車足2号です。モーター固定用のベースを追加しました。ピンスパイクタイヤとの干渉は問題ないです。バッテリーも入るようになりました。基板はまだきついです。ボディは惜しい。反発があります。試作車足3号です。モーター台の内側の壁を低くしています。どうでしょうか。フィットです。基板もフィットです。スイッチは後ろに移設しました。シャーシの試作完了です。操縦には以前製作した制御基板を使います。プレステのコントローラーで操縦ができます。私はこの操縦方法に課題を感じています。このように固定カメラで撮影するときはいいのですが、追走して撮影するときは右手にカメラを左手にコントローラーになります。その結果前進とバックしかできなくなるので焦ります。ということで片手コントローラーも作ります。片手コントローラーといったら E のヌンチャクです。一つのスティックで前後左右の操縦が可能です。ただし8カッティで切られているため、この四角の外側は最大値となります。どういうこと？例えば一番上を前進 100% にすると、そのまま左に旋回するときに上方向へのスティックは 70% の位置に移動します。さらに左へ 100% 切ると上方向のスティックは 0% です。つまりスティック 70% の位置を最大値にすることになります。操作範囲が狭くてホロ調整が難しいです。スティックは左右、トリガーを前後の操作に割り当てたいですが、トリガーは0か1のデジタルなボタンなのでスピードコントロールができません。うにょん。コントローラーを1から作ります。アナログスティックを取り付けます。もう1個。片手デュアルスティックです。今の角張った形状では操縦がとてもやりづらいです。試作コントローラー2号です。スティックは一次元へと方向を制限しています。仮止めします。形状は角を落としています。握り心地はまだ悪いです。より丸みを帯びさせる必要があります。製品となっているヌンチャクの形状はさすがです。ですがあのような形状は結構難しい。丸くします。試作コントローラー3号です。握り心地は改善されました。試作コントローラー4号です。アナログスティックの干渉を確認します。丸みを帯びたデザインはデッドスペースが多くなるので小さく作るのが難しいです。ですが私の手が小さいので何とかして小さく作ります。スティックのスカートがスペースを取って干渉するので除去します。スティックが動くようになりました。グッドです。基板側にナットを接着します。まずは瞬間接着剤で仮固定します。2液の強力接着剤メタルロックで接着します。固く接着されました。コントローラーの左右のボディを基板を介して固定する設計にしています。ネジ止めします。前面スティックの収まりを確認します。グッドです。基板の位置を確認します。こちらもグッドです。組み付けはできたのであとはホロ調整をしていきます。試作コントローラー5号です。コントローラーといったらクリアカラーです。クリアフィラメントを使っていますが透明感は出ていないです。形状をよりスタイリッシュにしています。幅も細くなっています。試作コントローラー6号です。試作コントローラー7号です。試作コントローラー8号です。試作コントローラー9号です。こちらのモデルでコントローラーを発注します。PCBWay のホームページから 3D プリント発注画面に遷移します。モデルをアップロードします。発注個数を選択します。素材を選択します。透明レジンにしました。染色オプションを追加します。好きな色のクリアカラーにすることができます。左のシェルはクリアブラックにします。ちなみにカスタムカラーでは尋常じゃない種類の色を選択することができます。クリアブラックの染色はプラス 22.13 ドルでした。その他はデフォルトにします。
製品説明はコントローラーを選択しました。右側シェルのモデルをアップロードします。色をクリアオレンジにして他は同様に設定します。発注リクエストを送信します。モデルの審査が入ります。10分ほどで審査が終わりました。あとは支払い配送情報を入力して発注完了です。11日で届きました。これはすごい。テカテカグッドです。そしてしっかりと透明度もあります。クリアフィラメントと比較するとその差は歴然です。印刷方式の違いが一番の要因です。丸みを帯びた形状なので 3D プリントの滑らかさが際立ちます。染色ではレジン自体に色をつけて印刷するので、厚みが薄い部分は色も薄く、厚い場所は色が濃くなります。シェルの厚みは 1.4mm です。コントローラーの筐体完成です。コントローラーの中身を作っていきます。電子部品を配線します。アナログスティックのピンに予備ハンダをつけます。起伏線をハンダ付けします。電源ラインをハンダ付けしています。信号線をハンダ付けします。アナログスティックはモジュールなので回路は不要です。そのままマイコンへと接続すれば動きます。マイコンから電源を取ってきます。この時 5V ではなく 3.3V から取ります。マイコンの入力信号が 0V から 3.3V の範囲だからです。配線完了です。プログラムを書き込みます。動作チェック。アナログスティックの動きが伝わっています。この情報を ESP-NOW という通信方式で送信します。ESP-NOW は並行制作中の次回のマシンで先に検証済みなのでここではカットします。グッドです。コントローラーの部品が揃ったので組み立てます。電子部品を搭載します。上面スティックをネジで固定します。前面スティックも固定します。マイコンを固定します。スイッチを固定します。バッテリーに強力両面テープを貼ります。シェルに固定します。充電口に瞬間接着剤を塗ります。充電コネクターを仮固定します。メタルロックで本固定します。ストラットを取り付けます。シェルを取り付けます。それぞれのネジで固定します。スティックを取り付けます。できました。ワンハンドデュアルスティックコントローラー。名前はワンドです。2色のクリアカラーは平成の記憶を呼び起こします。透明なシェルから内部が見えるのが気持ちいいです。透明度も高いですね。滑らかな形状はこの手にフィットします。2つのアナログスティックはマシンを自在に操ります。コントローラーの自作は初めてでしたが操作性を担保するのが難しかったです。ですがまた一つできることが増えたので挑戦してよかったです。コントローラーも出来上がったのでマシン製作に戻りましょう。ビニョーン。ホイールジョイントです。モーターを差し込みます。シャーシに取り付けます。ボディとの干渉を確認します。ピンスパイクタイヤを当てがります。バッチリです。ローラーステーを印刷しました。ローラーステーの位置を確認します。がっつりタイヤに干渉します。ステーの幅を狭くするとバランスがかなり悪いです。かといって前方へ伸ばすとさらにダサいです。最終版シャーシです。迷いましたがステーを外しました。モーター固定具を印刷しました。ネジ穴がサポート材で埋まっています。アルミ台を設置します。ネジを入れます。オリャーをします。サポート材が取れました。同様に4つ作りました。モーターはギア付きのものを使います。結構な減速比があります。走破性を高めます。モーターに起伏線をハンダ付けします。4つともハンダ付けしました。2つのモーターの配線同士をモニョモニョします。コネクターを取り付けました。すべてのパーツが揃ったので組み立てます。モーターを搭載します。モーター固定具を取り付けます。固定します。ボディの干渉を確認します。モーター固定具の厚みがホイールハースに干渉します。シャーシを乗せ替えました。トレッド幅を広げて干渉を回避しています。できるだけホイールベースを長くしてタイヤ間のバランスをとっています。制御基板を搭載します。スイッチを取り付けます。固定します。モーターコネクターを接続します。バッテリーを搭載します。バッテリーコネクターを接続します。トレッド幅の広がりでローラーステーが取り付けられます。やはりミニ四駆には必要です。固定します。ローラーを取り付けます。固定します。ホイールにジョイントを取り付けます。固定します。ピンスパイクタイヤを差し込みます。ボディを乗せます。ボディキャッチを取り付けます。できました。ピンスパイクタイヤ装着ソニックセイバーです。65mm のタイヤはレシーなマシンを一瞬でオフロードマシンへと変貌させます。圧倒的な車高とギア付き4輪独立モーターは走破性を高めます。それでは森へレッツゴー。コントローラーのスイッチを入れます。赤色の LED は未接続を意味します。マシンを起動します。接続されて LED が緑色になりました。 ESP-NOW は接続がとても早いです。前面のスティックを引くとマシンは前進します。イメージは逆ですが操作性は圧倒的に引いた方がいいです。ス
ティックというよりトリガーとして使っていますからね。上面のスティックでマシンは旋回します。カメラを持ちながら自在にマシンを操縦できるので撮影の幅が広がりました。カメラを構えながらマシンを旋回させることができています。まさに求めていた操作感です。通信が切れた時の暴走防止機能もつけています。走行中にスイッチを切ります。マシンが停止しました。重要な機能です。再度スイッチを入れるとすぐに再接続されます。いいコントローラーを作れました。グッドです。マシンの走破性を見てみましょう。まずは小径タイヤです。5、落ち葉や木の枝に乗り上げてしまいタイヤが浮いています。コース取りが重要です。奥へ進むには木の根の隙間しかコースがないです。お、突破しました。これはこれで楽しいです。ゴール。ピンスパイクタイヤ5。木の根も悠々と越えることができます。とても安定感のある走りです。ゴール。カメラ台を取り付けます。カメラを搭載します。アズパカさんの謝罪動画に触発されて私もやりたくなりました。画面要注意です。5、手ブレ補正は効いていますがデコボコがそれ以上です。映像は迫力満点です。これだけの悪路を走行できるのは走破性の高さが発揮されています。いいマシンです。ということで今回はピンスパイクタイヤ装着ソニックセイバーと片手コントローラー、ワンドを作りました。どちらも非常に安定した動作でいいものが作れました。いつも外撮影はトラブルの連発ですからね。車載カメラマシンとしても活躍してくれそうです。そしてワンドは満足いく仕上がりになりました。コントローラーといえばクリアカラーな世代なのでそれを表現することができたのが良かったです。クリアレジンの染色のおかげですね。気になった方は概要欄から PCB レイを見てみてください。チャンネル登録、いいね、コメント、ハイプもよろしくお願いします。皆さんが思っている以上にモチベーションに直結しています。それではまた、のし。